おはようございます。2011年8月2日火曜日6時5分になりました。まあ、朝晩結構ね涼しくて、昨日からは、まあ、ここ京丹波町というか、まあ、関西とかも全部そうなんでしょうけども、どこで結構ねもう涼しいというよりもちょっと寒いかなっていうぐらい、夜でも窓を開けてると、冷たい空気が入ってくるような感じで、窓閉めないとですね、寒い感じ、風邪ひきそうなぐらい冷えるような感じでした。どうだったんでしょうか。まあこれぐらいだとね過ごしやすい夏になるかなっていう感じはしますけれども、さて、IT メディアニュースからまた見ていきたいと思いますが、今日はですね、今日のニュースはこれです。長州力さん、ツイッターなりすますに法的処置検討ということで、まあ、ツイッターとかね、あとFacebook だとかね、ブログとかね、いろんなものに関しては、なりすましっていうものはどうやってもこれは防ぎようがないわけですよね。現状ではですよ。その例えば、インターネットのアカウントを取るときにその、何か届け出をしないといけない、届け出っていうのはその本人確認とかですね、そういうものをするとか、あるいはツイッターだろうなんだろうというときに、なんか認証するとかですね、いろんなその手続き何かが必要な場合はそれなりに防ぐことはできるのかもしれませんけれども、現状ではですね、メールアドレスさえあれば、あとはもう何とでも、特にツイッターはもうメールアドレスさえあれば取れるので、となるとですね、もうなりすましっていうのは非常に簡単なわけですよね。で、あと面倒くさい話はですね、同姓同名の人がいた場合に、それはどうやって確認というかですね、どうすればいいのっていう話もありますよね。その場合は顔写真を載せるなりなんなりしなきゃいけないとか、そんなわけのわからない話になってきますし、で特にそのFacebook のように本名を名乗るとかなんとかって実名でないといけないとか、いろんな話がありますけども、そうすると、芸名、まあ、長州力とかいうのもそうですよね。こういうのはそのプロレスラーとしての名前であって本名ではないわけですね。でだったらそれはその別に他の人が、いや自分はこういう名前を使ってるって、ね、名乗ろうがどうしようがそれは別に関係ないわけですよね。このあたりの扱いっていうのは本当にそのだんだんややこしくなってきてて、でかつそのツイッターみたいなものは非常に何ていうんですかね、なりすましとかのやり方が簡単なので、誰でもできるって言ったら言い方があるんですけども、本当に、誰でもできるのであって、でそのなんですね、またその中でその今回この長州力が怒ってるのはですね、本人が言ってるかのようにそのいい加減なことを書いてたりするわけですよね。でその被災地の問題だとか原発の問題とか、そういうちょっと社会的に結構その今インパクトのあるような内容をですね、こういうところでつぶやかれるとですね、その発言だけが一人歩きをして、本人の全く、知らないところでそういうものが広がってしまうとですね、そういうものを防ぎようがないわけですよね。で逆にそういうことをされることによって、自分自身のブランドが傷をつく、そんなことは言ってないのに、あたかもそんなことを言ってたかのようにですね、広がってしまうという、それをまた火消しをしなきゃいけないみたいなことになるとですね、もうだんだん訳が分からなくなってくるんですよね。だからそのあたりのそのなんていうんですかね、本当こう対策っていうのはこれからだんだん問題になってくるんじゃないかなと、以前もですね、鳩山さんの鳩
鳩山さんがツイッターやるとかいう話が出た時に、鳩山幸男アカウントというのがいっぱい偽物がいっぱい出たわけですね。でそういうものがこう出てきた時にどう対処するのかっていうのが今後いろんなところで問題になってきますし、そのあらかじめそのタレントとして有名な人とかですね、そのメディアに出てる人とかであれば、いわゆる有名人っていう人たちであればそれなりの対処の仕方っていうのは分かりますけれども、ツイッターで急にこう有名になってしまった人とかですね、どっか別のところで急にこう有名になってしまった人なんかの偽アカウントを作られてしまうとですね、それは対処のしようがなくなるわけですね。だからそのあたりっていうのは本当こう難しいところというかですね、何をもって本物っていうのかとか、その定義とかがですね、だんだんこう曖昧になってきて、やっぱりどちらかというとこれはその情報のリテラシーっていうのがだんだん必要になってきて、その見てるものが本物かどうかっていうのを、考えなきゃいけなくなってきてるというところじゃないかなという気がします。なんかいい解決方法はなかなかないんでしょうけども、ただ他人任せにしているとどっちにしてもどっかでこういうことに、トラブルに巻き込まれる可能性があるんじゃないかなという気がします。さてそんなところで、もう6時11分になりました。まあね、今週からだんだん暑くなってくるようですけれども、ぜひ、熱中症と気をつけてということで、ずっと同じこと言ってますけれども、今日も元気にやっていきましょう。ではまた。